パソコンの、デスクトップのパソコンの、キーボードに、このバッファローの、無線の、メンブレンタイプのキーボードを使ってたんですけども、これパソコンを買うときに、安くしますよということで、かなり安くしてもらってたんですけどね、マウスがちょっと、チープすぎる。これまでこうメインに、ノートパソコン17インチのワイドのノートを使ってたんですけども、それ、この、ロジクールの T400 使ってました。これと比べると、かなり軽いしチープです。で、8とか、Windows の10とかを使うんですけども、賛否両論あると思うんですけど、このホイールと、この、スライドタッチスライドっていうか、どっちがいいんだっていう話になるんですけども、もうこれに慣れてますので、指が。こう、クリックのあるホイールを回すのが、インターネットとかでウェブブラウジングしてるときに、スクロールするのがなんかもうだるくなってくる。で、こっちの方がいいんですけども、これをつなげばいいんですけども、これ、バッファローなので、これ同じように USB の、無線の端子がついてるんですけども、2つ、このキーボードに、これを使うと USB のスロット2つ消費しちゃうので、もういっそのこと、もう変えました。これ映るかこれ。大丈夫かな。高い方の、こちらで使ってるやつは、仕事で、ノートパソコンで使うので、カバンに入れっぱなしのことがあるので、もう一つマウスも新調しました。Amazon で購入してます。本当はね、同じ赤が欲しかったんですけど、なぜか赤だけ、お値段の方が高くなってました。こちらのロジクールの K275 になります。開けた後なんだこれ。えらい膨らんでるんだけど。で、ロジクール製品なので、これ一つ余分になっちゃうんですけども、ユニファインドかなんかっていう、この一つの端子だけでキーボードとマウスを使えますので、便利かなと思ったんですけども、結構色はやっぱグレーですね、これ。
新品だろうな、本当に。キーの、キーボードのキーの感じ自体はこちらのバッファローのやつの方がなんか好きな感じなんですけども。まあそんなに文章をカチャカチャ打つこともないと思いますので。なんか変な匂い。これ自体結構このマウスもう古いですからね。取説と、よしよしょ。で、マウス本体。これなんだこれ。あ、電池入ってるんだ。あ、動く。電池もスタンバイ OK だ。こちらが 2.0 の USB の端子のところに、キーボードとマウスの、リシーバーをつけてます。箱から出してみたんですけど、やっぱり、こう、グレーですね、もろ。で、これ、275なんですけども、270と比べて、このメディアコントロール、インターネットコントロールボタンというのが、ブルーになってる以外は何も変わりはないのかな。なのに少し高い。微妙。何が変わったのかよくわかりませんけど。で、こっちが、マウスの方です。400T です。で、これの、セットポイント、ロジクールの、出せねえのか。これで、出たんですけども、T の400で認識してます。で、キーボードなんですけど、270で認識してます。275っていうのは何なんだという話なんですけど。で、ここ、そのホットキーのインターネットメディアコントロールボタンのところですけども、ここに関しては若干いじくって、Yahoo のトップページが開くようにしたり、いろいろ変えれるようになってます。電源ボタンのところも、こんだけ、シャットダウン、再起動、ログオフ、PC ロックと、いろいろ割り当てられるようになっているようです。マウスに関してはだいたい同じようなことですけども。で、今 Excel 出してるんですけども、縦スクロールで、慣れかもわからない。指でゆっくりすると、こういう風に少しずついくんですけども、これを、
映るか。この下から上までを一気になぞるとね、で一気にセルがこうスクロールできる。これはまあ普通のクリック式のホイールのマウスではなかなかできないことかなと思いますけども、ロジクールとか結構、なんかフリーホイールとか違ったかな、それで一気に回ることもできるんですけど、でこれはこう横向きにやるとセルが横向きにも動きますので、これも勢いをつけてやると一気に行ったり来たり、これすごく便利です。Excel の使い心地等をやってみたんですけども、あといろいろまあ何かいろいろと例えばこういうふうにいろいろとソフトを、出した状態で、設定したんですけども、例えば何かしらもディスクトップに戻りたいっていうときは、この後方部分を押すと、強制で戻ります。デスクトップに。でいろいろ出しておいて、前のボタンを押すと、Windows 10ホームが出るようになります。でこういう設定もできるようになってます。結構このマウスを使い始めて、3年か2年ぐらいになるのかな。自分的には使いやすいんですけど、あんまり日本で使われてないというか、結構便利なんですけどね。なんか YouTube で T400 を検索しても、なんか日本語がない。海外の人はいっぱい使ってるのか。海外もそんなに使ってないのか。なぜか。クリエイターの方なんかだと、1万3000円する、ここに、こう、ローラーのついたようなモデルを使ったりされてますけど、素人が使う分には、T400 って結構、私は好きです。とりあえず、
ゾーンタッチマウス。あ、そうそう。ここゾーンタッチって言うんだ。ゾーンタッチマウス T400 と、なんだったっけ。これもロジクールさんの、ワイヤレスキーボード K275、270と何が違うんだっていうキーボードの、箱開けと、簡単なレビューでした。パソコンの、デスクトップのパソコンの、キーボードに、このバッファローの、無線の、メンブレンタイプのキーボードを使ってたんですけども、これパソコンを買うときに、安くしますよということで、かなり安くしてもらってたんですけどね、マウスがちょっと、チープすぎる。これまでこうメインにノートパソコン17インチのワイドのノートを使ってたんですけども、それ、このロジクールの T400 使ってました。これと比べると、かなり軽いしチープです。で、8とか Windows の10とかを使うんですけども、賛否両論あると思うんですけど、このホイールと、この、スライドタッチスライドっていうか、どっちがいいんだっていう話になるんですけども、もうこれに慣れてますので、指が。こう、クリックのあるホイールを回すのが、インターネットとかでウェブブラウジングしてるときに、スクロールするのがなんかもうだるくなってくる。で、こっちの方がいいんですけども、これをつなげばいいんですけども、これ、バッファローなので、これ同じように USB の、無線の端子がついてるんですけども、2つ、このキーボードに、これを使うと USB のスロット2つ消費しちゃうので、もういっそのこと、もう変えました。これ映るかこれ。大丈夫かな。高い方の、こちらで使ってるやつは、仕事で、ノートパソコンで使うので、カバンに入れっぱなしのことがあるので、もう一つマウスも新調しました。Amazon で購入してます。本当はね、同じ赤が欲しかったんですけど、なぜか赤だけ、お値段の方が高くなってました。こちらのロジクールの K275 になります。開けた後なんだこれ。えらい膨らんでるんだけど。で、ロジクール製品なので、これ一つ余分になっちゃうんですけども、ユニファインドかなんかっていう
この一つの端子だけでキーボードとマウスを使えますので、便利かなと思ったんですけども、結構色はやっぱグレーですね、これ。新品だろうな、本当に。キーの、キーボードのキーの感じ自体はこちらのバッファローのやつの方がなんか好きな感じなんですけども。まあそんなに文章をカチャカチャ打つこともないと思いますので。なんか変な匂い。これ自体結構このマウスもう古いですからね。取説と保証書。で、マウス本体。これなんだこれ。あ、電池入ってるんだ。あ、動く。電池もスタンバイ OK だ。こちらが 2.0 の USB の端子のところに、キーボードとマウスの、リシーバーをつけてます。箱から出してみたんですけど、やっぱり、こう、Yahoo のトップページが開くようにしたり、いろいろ変えれるようになってます。電源ボタンのところも、こんだけ、シャットダウン、再起動、ログオフ、PC ロックと、いろいろ割り当てられるようになっているようです。マウスに関してはだいたい同じようなことですけども。で、今 Excel 出してるんですけども、縦スクロールで、慣れかもわからない。指でゆっくりすると、こういう風に少しずついくんですけども、これを、映るか。この下から上までを一気になぞるとね、で、一気にセルが、こうスクロールできる。これは、普通のクリック式のホイールのマウスでは、なかなかできないことかなと思いますけども。ロジクールとか結構、なんかフリーホイールとか、違ったかな？それで一気に回ることもできるんですけど、で、これは、ここを横向きにやると、セルが横向きにも
動きますので、これも勢いをつけてやると一気に。バッファローなので、これ同じように USB の、無線の端子がついてるんですけども、2つ、このキーボードに、これを使うと USB のスロット2つ消費しちゃうので、もういっそのこと、もう変えました。これ映るかこれ。大丈夫かな。高い方の、こちらで使ってるやつは、まあ仕事で、ノートパソコンで使うので、カバンに入れっぱなしのことがあるので、まあもう一つマウスも新調しました。Amazon で購入してます。本当はね、同じ赤が欲しかったんですけど、なぜか赤だけ、お値段の方が高くなってました。こちらのロジクールの K275 になります。開けた後なんだこれ。えらい膨らんでるんだけど。で、ロジクール製品なので、これ一つ余分になっちゃうんですけども、ユニファインドかなんかっていう、この一つの端子だけでキーボードとマウスを使えますので、電池入ってるんだ。動く。電池もスタンバイ OK だ。こちらが 2.0 の USB の端子のところに、キーボードとマウスの、リシーバーをつけてます。箱から出してみたんですけど、やっぱり、こう、グレーですね、もろ。で、これ、275なんですけども、270と比べて、このメディアコントロール、インターネットコントロールボタンというのが、ブルーになってる以外は何も変わりはないのかな。なのに少し高い。微妙。何が変わったのかよくわかりませんけど。で、こっちが、マウスの方です。400T です。で、これの、セットポイント、ロジクールの、出せねえのか。これで、出たんですけども、T の400で認識してます。で、キーボードなんですけど、270で認識してます。275っていうのは何なんだという話なんですけど。で、ここ、そのホットキーのインターネットメディアコントロールボタンのところですけども、ここに関しては若干いじくって、パソコンの、デスクトップのパソコンの、キーボードに、このバッファローの、無線の、
メンブレンタイプのキーボードを使ってたんですけども、これパソコンを買うときに、まあ、安くしますよということで、かなり安くしてもらってたんですけどね、マウスがちょっと、チープすぎる。これまでこうメインに、ノートパソコン17インチのワイドのノートを使ってたんですけども、それ、この、ロジクールの T400 使ってました。まあ、これと比べると、かなり軽いしチープです。で、8とか、Windows の10とかを使うんですけども、まあ賛否両論あると思うんですけど、このホイールと、この、スライドタッチタッチスライドっていうか、どっちがいいんだっていう話になるんですけども、もうこれに慣れてますので、指が。こう、クリックのあるホイールを回すのが、インターネットとかでウェブブラウジングしてるときに、スクロールするのがなんかもうだるくなってくる。で、こっちの方がいいんですけども、これをつなげばいいんですけども、これ、便利かなと思ったんですけども、結構色はやっぱグレーですね、これ。新品だろうな、本当に。キーの、キーボードのキーの感じ自体はこちらのバッファローのやつの方がなんか好きな感じなんですけども。まあそんなに文章をカチャカチャ打つこともないと思いますので。なんか変な匂い。これ自体結構このマウスもう古いですからね。取説と、よしよしょ。で、マウス本体。これなんだこれ。